シェア 65% と半分以上の国民が見ている本郷ナンバーワンテレビ局なんだって。そんな DRTV の人気番組のクルーが今回初来日。一体どんなクルーなのか。やってきたのはナリタエアポート。今後共和国から24時間かけてやってくる今後クルーと接触。あなたおつらいんやね、バイバイって言わんかって。あ、うちの T シャツ一緒。はい、ほいほいほい、あなたが今後人クルーですか。そうだよ。この二人がプロデューサーのエネクと出演者のモンデジーン。今回の今後テレビクルーの目的は What man? 何やろ。日本でサプールがどれくらい認知されているのか、また日本のファッションをサプールに紹介するために来たんだ。今後を代表する文化サプール、世界一のおしゃれ集団と言われ、そんな彼らがおしゃれでいる理由は戦争、ひどい内戦状態が続いていた今後。 But あえて高い服で自分を着飾ることで、俺たちは服が汚れるからもう戦わないよという平和のメッセージを配信。大輔さんと一緒。そう、サプールは平和を愛するジェントルメンなおしゃれ集団なのだ。おしゃれやな。そして今回やってきた2人の番組が毎週土曜日放送中のファッション番組サプ&ライブ。10年続くこの番組はファッションの知識やストリートの生きてるやつを紹介するサプール総合情報番組。しかし初来日の今後テレビクルーハプニング連続。知ってました、サプール。僕もサプール知ってました、ね、僕も知ってた。存在はやっぱスタイルがいいですからね、皆さん似合うというかね。俺たちはこんな高い服着てるんだから、もう戦いで汚すことはできないそういうメッセージがあったんですね。あったんです、それに比べて大輔さんはこれぐらいの丈の短パンにピンクの T シャツ着てた時はほんまにゲーバーのマスターかもただ単に上がってただけや。ここら辺まであるやつが上がってただけや。今後のテレビクルーがやってきたのは東京練馬区。こいつがサプールのモンデジール。そう、今日は2つのスーツを別々に着るファッションがポイントだよ。上を明るく、下をシックにすることでメリハリが出るだろ。おしゃれやん、ネクタイ合わせてね、下と。ちなみにこの服、彼にとっては給与の1ヶ月分をはるかに上回る高級ブランドのスーツ。コンゴ人の平均月収は3万円以下。こんなおしゃれなサプールも普段はコツコツ地道に働いていて、ブランド服を買うためにお金を貯めているという。ちなみにここには伝統的な和服、着物を取材したいとやってきた今後テレビクルー。よし、ここから撮影しよう。ピンマイクを手慣れた手つきでセッティング。一眼のカメラを動画モードにして撮影をするのが彼らのロケスタイル。あそこから着物屋か。撮影スタートと思いきや思わぬ事態が。カメラが壊れたかも。早いやん。何してんねん。誰か分かる人見てくれないか。分かる人、カメラの調子悪いし。え、壊れた。まさかのロケ中止。静止画面はできるんですけど、だから動画質が悪いんだね。撮影できる。ノックレイ、ここじゃない。
さ。一体どんな作業するのか。ワフグを着た店主を発見。今後ジンにとってワフグは道の文化。誘いにも熱が入るよね。さすがコンゴ、バッシュに対しての意識が高いんだね。そして2時間かけて着物ショップの撮影を終了。次のロケ地はバンダンデザイン研究所。日本有数のファッションデザインの専門スクール。ここでは将来のファッション業界を担うメニメニヤングピーポーが日々勉強に励んでいる。ここでは日本の若者ファッションについて2時間撮影と先生から詳しく。サクールって日本で有名になったんですけど、一体どれぐらい何人ぐらいいらっしゃるんですか。先生、いい質問やと思います。コンゴ人は生まれた時からサプールだよ。ちょっと欲しかった答えと違うのこれ。ここでサプールの映像を見せてくれるって。これちょっとみんなおいで。ちょっとみんなおいで。ということでバンタンサプール学科開講だよ。さあみんなに教えてあげて。ここはコンゴの首都ブラザビルです。普段はみんな仕事をしているんだけど、週末になるとこうして集まってくるんだ。男だけじゃなく女性のサプールもいます。生徒たちも今まで聞いたことはあるけど見たことのなかったサプールに興味津々。日本の羽織を着たサプールもいますよ。どこで手に入れたの。子供のサプールもいます。だから生まれた時からサプールなんです。かっこいいな。将来みんなが作った服をサプールが着る日が来るかもしれません。そして皆さんが作った服が日本のみならず世界中に広がっていくことを祈っています。おいエリック、めちゃくちゃいいこと言うやん。最後はみんなで記念撮影。今後テレビクルーかっこいいで。ここで1日目のロケは終了。そして2日目、やってきたのは表参道。来たよ、ファッションの本番。今日のファッションのテーマを教えてもらいます。テーマはハーモニーだよ。ハーモニー。茶色で統一してる中で微妙な濃淡で面白さを加えているんだ。グラデを入れてる。そしてレイバンのサングラスでメリハリをつけたんだ。よし、始めるぞ。するとここでもエリックが、おい、なんかマイクの調子がおかしいぞ。ちょっと見て。ただ電源が入ってへんかったんや。いいやね。アホか、しっかりしてくれ。基本やん。入れたはずなんだけどな。
Ici, pas de balance. La couleur blanche. Non, ici, on n'a pas la blanche. ないって言ってる。C'est fou. Imagine, bonjour. White balance, c'est France où il va. よし、しょうがない。もうやろう。やるのかい。赤い。え、そのままやっちゃうの？まあ、いいや。2日目の密着スタート。この画面のこのサイズ。こんにちは。ここはスーツ売り場ですね。すごいたくさんのスーツが置いてある。それじゃダメだ。一回止めよう。まず店員の着ている服をいじるだろ。店の雰囲気に触れるのはその後だ。分かった。いいこと思いついたぞ。モンデジール、ここに置いてあるブルゾンを買う演技をするんだ。買う演技？お金がないけど買ったふりをするってこと？ちょっとエレック大丈夫？買ってみるね。ブルゾン、でもラブレスの中で私が一番気に入ったのがこのブルゾン。ライダース。ライダースなのに素材がデニム。さすがに似合いますね。面白いよね。これを買って帰ろうと思うよ。全然気持ち入ってないっす。じゃあね。おい、モンテジール、持っている金を出すんだ。バラやるよ、その大体。ほら。3000円じゃ買えないよ。あのブルゾン5万6000円だよ。3000円。店員さんも苦笑い。3万円にしときましょう。ぼやっとしてますから。その3000円は回収しとけよ。3万円足りないんです。続いて向かったのは日本におけるサプール事情を知りたくて、ファッションデザイナーとインタビューできるようにコーディネーターにお願いしておいたんだ。その人物がドン・コニシ。言わずと知れた日本を代表するファッションデザイナー。実は日本で行われたサプールのイベントに参加したことも。サプールとファッション業界のパイオニア、ドン・コニシがいよいよ対面。ドン・コニシはあそこにいるぞ。早かった。ちなみに相手がドン・コニシでも事前の打ち合わせなしでいきなり始めるのがコンゴテレビクルースタイル。日本を代表するファッションデザイナーにしてパイオニア、ドン・コニシさんのお話をお伺いしにやってきました。急にでも。コンゴテレビクルーがドン・コニシに聞きたいこととは？ドン・コニシさんはなぜデザイナーになろうと思ったんですか？僕はやっぱりファッションというのは着ることによって人間を豊かにする。デザインを作り出す難しさは何ですか？いっぱいありますよ。あれ、エレク、大事なインタビュー中にどうしたの？ん？なんか書き出したぞ。こっちで普通にインタビューしてるけどカメラはどうすんの？撮ってない。さあ、撮りました。もしかしてモンデジールへのカンペ？今の間も無駄やね。そうやね。アフリカでは人が死ぬと死後の世界でもおしゃれができるようにと衣服を埋葬するのですが、それについてはどう思いますか？面白い、面白い。その人の衣類っていうのはその人を包んでた包装紙だと思うんですよ。まあ、よくわからんけど今後テレビクルーは満足そう。ということで最後は固い握手を交わしロケ終了。ちなみにドンさん、彼らサプールの印象はどうだった？純粋よね。着ることを楽しんでるっていうね。
しました。